様、あなたは小さい頃は大変ないたずらっ子で、いつもお顔を泥だらけにして遊んでいたものでした。だけどそんなあなたのことを大好きだという女の子がいるのですよ。その子はとても内気で、あなたに思いを告げることができません。だけどもしあなたがお家に来てくださったら差し上げようと、いつもお花を用意しているのです。その子はただひたすらあなたのことをお待ちしています。どうぞ会いに行っていってあげてくださいね。
Yeah.